明日出航するんで、今、作動確認やってます。なんか斜めになってるね。いってるね。すごいな。本日はご栄華稲妻にご乗船いただき、乗員一同心から歓迎いたします。一緒に行こう。皆様の安全のためにご注意いただくことについて説明します。グループあるな。艦内は足元に段差が多く、頭上には突起物が多くあります。足元と頭上に十分注意してご迷惑ください。また、甲板上は滑りやすくなっておりますので、走らないようにお願いします。船の外側に貼られております鎖の手すりは、乗艦された方が海に落ちないようにするためのものですが、あまり強いものではありません。いいよね。蹴りかかったりすると外れて海に落ちる恐れがあります。特にお子様には鎖の手すりにして遊ばないよう十分ご注意ください。一過性は問題ありませんが、歩きながらのご使用はお控えください。